直に言うね。そのパンを食べてみたいんだ。森に君たちが来てからパンの香りにやられっぱなしでさ、もうお腹が。だって遠くにいても美味しそうな香りがするんだもん。ああママが来るまで私が一緒にいてあげよっか。本当ありがとう。お腹空いちゃった？食べる？美味しそう。